どうも、ダークセイバーです。今回は綺麗に完結した漫画を教えてに対するネットの反応集を紹介します。それでは、どうぞ。ボーナスで買いたい。100巻以内で頼む。スケットダンス。ゆがみくん。嘘つき。国王くん。武装錬金。全10巻ね。進撃の巨人。鋼の錬金術師。自分のおすすめは寄生獣。彼方のアストラ。魔人探偵のウガミネウロ。ソウルイーター。方針演技。配給。銀のサジ。こうして考えると綺麗に完結した作品の作者は安定感あるな。円盤メイズ。概念泥棒。ジャンケットバンクの作者の過去作。ヘルシング。ドリフターズはまだきちんと終われるかわからんけどな。植木の法則。惑星のサミダレ。全10巻。ちょいと古いがモンスターコレクション。魔獣使いの少女全6巻伊藤勢。カードゲームのタイアップ漫画らしいんだが、ファンタジー冒険ものでカード知らなくても全く問題なかった。絵がめちゃくちゃ上手いのにちゃんと完結してる。この作者の作品で初めてまともに完結した。ドラマとかと合わせて楽しむなら、多く、と、のだめカンタービレ、少女漫画でもいいなら、フルーツバスケット、と、アリア、と、バサラ。二つのスピカ全16巻。藤田作品を例に挙げてるなら村枝作品もいけるって解釈して OK？ レッド、全19巻新装版全10巻、村枝作品随一の圧倒的熱量にぜひとも痺れてもらいたい。おすすめしようと思ったらすでに出ていてテンション上がった。スレ主がワールドカップ初出場の時の記憶があるなら、俺たちのフィールド。俺フィーは現実とのリンクがすごかったから連載開始は J リーグ発足前だということを念頭に置いて読んでほしいよな。鬼滅の刃。プラネットイズ、全8巻、とかスピリットサークル、全6巻、2000億陽子、全17巻だけど1月に新装版で全6巻揃う、水上聡作品はいいぞ。ハイパーインフレーション。某大国の高額紙幣のコピーを体から生み出せる能力を手にした非支配民族の少年が姉を救うために奴隷商や大国のエージェントを相手取って戦う漫画。製造番号が全て同じ紙幣を生み出すだけの能力でここまでできるのかと感心するし経済の仕組みについてわかりやすく学べる側面もある。ただ作者の性癖も濃ゆいのでそこがちょっと人には進めづらいというか。下ネタとか男の子に耐性ないときつい作品でもある。学校の図書館に置くべきという感想と有害図書に指定すべきという感想がせめぎ合うヤバい漫画。最近読んだのだとピンポントチ。とヘルク。ワーキング。トライガン。トライガンマキシマム。雑誌の配刊でタイトルが変わってるけど一連の話だぜ。ちょうどセール中だし、いなりコンコン恋色派。70から80年代 SF 漫画が軒並み作者死去により未完になる中、続編含めてきちんと完結できたマックス。これは本当に面白いし人形宇宙船のデザイン、話のスケールのデカさ、伏線回収、見事な傑作 SF 少年漫画。絵柄のせいで敬遠されがちだがクロスボーンガンダムシリーズの長谷川先生の代表作、ベルセルク作者はじめ業界の作家たちにもファンが多いと言ったら手に取ってもらいやすいだろうか。結界し、土地や力に振り回され続けてきた者たちが一つの時代の終わりを迎える話。ドクターストーンも綺麗に完結したタイプのジャンプ漫画だと思う。ち。クロノクルセイド、ダンジョン飯。12月15日に出る13、14巻で完結。ついでに1月からアニメ放送もするぞ。無限の住人。当初の目的から各登場人物間の因縁まできっちり片付けて完結したと思う。今やってるはファンの人のアンソロジーだから除外で。物語全16巻。ここですれ立ってたのを見て知ったが最後まで追ってよかったと思えた作品。僕らのはあの題材であんなに爽やかに締められたのはすごいと思う。主要キャラはみんな死ぬし根本的な解決も黒幕に一泡吹かせることもできなかったのに。ルドルフターキー、全7巻。自分は説明が下手なので、試し読みだけでも読んでみて魅力的なキャラクターたちに、高い画力。引き込まれるストーリー。7巻で綺麗に終わるけど番外編でもいいので、その先の彼らの物語を見てみたい。ちなみに、煙と蜜の作者さんです。エリア51久間里全15巻。古今東西の神話、都市伝説、オカルト、UFO ありとあらゆるものが押し込まれ住人となった町エリア51で生身の人間でありながら町をひっかき回す女探偵マッコイ。彼女はなぜこの町にこだわるのか。本端はカラスーアの話で構成、ミステリーからハードボイルド、オカルト、ラブストーリー、男女のバディ物が展開するが、
一本の大きな話が背骨となってまるでパズルのピースのように完璧に収まったラストはマジで感嘆する。絵に若干癖はあるけれど本当におすすめだからぜひ読んでほしい。綺麗さといえばダンジョン飯は本当にすごかったね。最近読んだのだと町田くんの世界とても良かった。冒険者バイブルとデイドリームアワーも含めて全16巻のつもりで買うべきな作品だ。浦沢直樹、プループ全8巻。読みやすくていいよ。ホラーみたいな汚いオチなんだよな。アトムの地上最強のロボットや、青騎士あたり含めた作品読んでるならまだ楽しめるが、そのあたり知らんといまいちな気はする。むしろモンスターあたりの方が読みやすいし、綺麗に終わってる気はする。ノース2号までだよな。あとはハンニバルとかヨーガのパクリ。オリジナルよりも面白いけど後半はアトム知ってる前提になるからな。1500%。個人的には初恋限定。のが可愛くて好き。イチゴは展開ぐだる部分あるから綺麗にまとまってて爽やかな読後感を楽しみたいなら自分も初恋限定を押す。作者の作品の中で一番好き。読み応えと好みと知名度高めでいくと進撃の巨人、鋼の錬金術師、寄生獣、ゴールデンカムイ、牛音虎。浦沢作品も半分くらいはいい。ゆがみくん、アニメで見たいな。自分の中でゆがみくんは大阪良太で再生されてる。基本的に漫画って綺麗に終わってない？日本の少女漫画の金字塔的な存在の、ガラスの仮面、が未完だったりしますし。打ち切り漫画、トリコとか綺麗な終わり方したけど、途中でぐだるような漫画はノーカンと言いたいのだろう。トリコは作品の締め220点のエピソードを出ししてめっちゃ綺麗にまとめただけでグルメ界後半というか他の連中と合流しだしたあたりからあからさまに尺のカットしまくって伏線とかも結構ぶん投げたから、綺麗な終わり方かと言われると微妙な気はする。まあ正直じゃあ他のやり方で掲載話数増やさずにフルコース揃えてミドラの食卓込みの結婚式や旅立ちまで書けるかと言われると難しいだろうけど、伏線ぶん投げとか、夢落ちエンドでもやっとするとか、出版社の都合で強引に終わらせたとか、あるにはある。連載が打ち切られた結果、単行本にするには半端な話数で終わってしまったので単行本未収録がある漫画とかあるのだ。秋田書店の悪口やめろ。話数とかの関係で、急にこれまでの流れをほっといて強引に締めたり、これまでゆっくりと進んでたストーリーが、急に話が一気に動いてあっという間に情緒もなく強引に終わったり、石の森章太郎のロボット刑事とか、何か急に表面だけ綺麗に終わった土田正樹のギラギラとか、特に自信を持って、それなりの長さがありながら、クソと言える終わり方をした漫画として、永田雄伯のアビスって漫画があるぞ。最初は、目が覚めたら化け物が徘徊するダンジョンみたいなところだったので、みんなで協力して脱出するぞっていう、ホラー色強い漫画だったのに、最後どうしてああなったっていう出来だから途中で貼った伏線は投げっぱなしか、強引に適当に回収、オチはそれでいいのかっていうぐらいひどい終わらせ方。打ち切りなのかもしれんが、途中経過も含め、綺麗に終わらない漫画としてこれ以上の逸材そうそうないぞ。例えばレジェンド級とされるジャンプ漫画とかでも一番盛り上がってる時と比べて結末ワン。という場合が多い。人気がある限り続ける主義を掲げると失速してから完結することになる。んなわけない。綺麗に終わった漫画の方が少ない。東京アベンジャーズ。ラノベよりはマシってくらいかな。漫画は基本的に打ち切り決まってから、あと丸話で終わらせてくれという猶予期間があるから上手い作者ならその話数で綺麗にまとめる。作者が放り出したり講談社のぶつ切り終わりなんかもあるけど一方ラノベは普通に続きもので出していたのが売れなかったから続刊はなしといきなり切られるから強引に畳む余地すら与えられないのがザラ。昔のジャンプ漫画なんて投げっぱなしの俺たちの戦いはこれからだエンドが当たり前でちゃんと決着つけて綺麗に終われた方が珍しかったぐらい。綺麗に終わったように見えても実は打ち切りだったなんてケースもあるし、ブリーチは極意命名編が始まってしまって、完結してない状態になってしまったからな。アンケ再開からのファイナルファンタジー打ち切りエンドより未完の方がマシだからいいんでは？暗殺教室。ヌラリロンの孫、終盤は駆け足気味だったけど、それでも綺麗に完結した方。白平京原作のはスパイラルだけじゃなく、絶縁のテンペストやヴァンパイア十字会も広げた風呂敷綺麗に畳めてる印象。異なる次元の管理人さん、キララ漫画長期連載組で綺麗に完結&ハッピーエンド作品、破壊神マグちゃん、七月京一先生、藤原義秀先生作、ジーザスト続編である砂人航路計27巻。
同先生の作品、闇のイージス26巻と続編の暁のイージス6巻もおすすめ。両作とのクロスオーバー的作品の、死が二人を分かつまで、全26巻。もういいぞ。植木の法則は確かに綺麗に終わったけどプラスで打足しているからどうなんだろ。スレ開いてまず人笑いさせてくれるスレ主の鏡。クロノクルセイド、マックス、星のさみだれ、この三つはガチ。鬼滅の刃は綺麗に完結してよかった。下手に伸びるのではとヒヤヒヤしたわ。ジャンプ首脳陣が首突っ込む前に終わった感じだよな。武装錬金もそうだが、ジャンプ系は売れる前に打ち切りくらいのが名作になるな。後半バタバタしてたし、いろいろと不完全燃焼な部分もあったから、綺麗かと言われると何か違う。最終回付近にいろいろと詰めすぎた感じやが、比較的綺麗に終わってるんじゃね？それなりに盛り上がったラストバトル。その後のシーンで本編内の伏線で未回収のネタ回収してそこまで疑問も残らず、必要なイベントは一通り見せてくれてるし、終盤駆け足ではあったけど伏線もテーマも全部回収されてるだろ。鬼も鬼殺隊も全部なくなってハッピーエンドだからめちゃくちゃ綺麗に終わってる。新上限4とか善良な医者の詳細とかは勝手に読者が考察してただけで作中要素じゃないし。無惨がかまど一家をわざわざ山奥にまで行って襲った理由や、禰豆子が人を食わずにどうやって栄養を得て生きられたのかとか、なんで無惨は禰豆子を狙わなかったかなど気になる点はいくつもあるけど、それらを読者の考察で片付けたら、そりゃ伏線やテーマは全部回収されたことになるよ。それぐらい、問題ない範囲じゃない？一応無惨は、鬼ガチャに取り組んでいるのと、臆病者扱いされてるが、研究熱心で、意味なく、かはわからないが、よく街とかに出ている描写自体はある。気分屋な一面もあるから、散歩してたら気が向いて山奥まで行ってしまったってこともあるだろ。禰豆子は、竹噛んでたら栄養摂取できたってことにしとけ。もしくは戦闘中に敵の鬼の肉体をこっそり食ってたとか。このレベルの話まで突っ込んだら、円満解決な最終回漫画なくなりそうやけど、綺麗な最終回ってどんな漫画？ジャンプ系で言うなら、大大、ルローニ剣心、ハイキュー、暗殺教室、彼方のアストラ、ゴールデンカムイとかかな。100巻以内で頼む。スレ主の条件が甘すぎて笑う。スレ開いてまず人笑いさせてくれるスレ主の鏡。100巻超えの漫画ってこち亀とゴルゴぐらいしかねえんじゃ？トータルだとジョジョもか？ワンピース。コナン。はじめの一歩。前提として、綺麗に完結した漫画、になってるから、まだ連載中の作品は除外やな。それはまだ完結してないからどのみち対象外。どんな漫画って言われたら他と比べざるを得なくなるんだがそういう話したいんか？そもそもここ、綺麗に終わったと思う作品、の記事ぞ。バタバタしてたからこそリアリティがあったとも思うけどな鬼滅は。計算などなしに全員が心を燃やしたなら、あんな感じなんだと思う。ただ、無惨倒すまでは綺麗だと思うが、最終回は綺麗だったのだろうか。100巻以内で草。完結作品で対象外になるの10作品くらいしかないやろ。ピッコまで全巻無料で読める森幸恵の、ブレイクカフェ、単行本があまりに売れなさすぎて本誌で漫画が完結した後も6巻7巻が未発売のまま10年以上経った後にデータ版で、ようやく最終巻まで発売となった非常に珍しい経歴の漫画。終盤は作者もいろいろ吹っ切れたのかマーガレットとは思えないド直球の下ネタが飛び交うカオス漫画と化しているのでぜひアプリで読んでみてほしい。グレイモア。大剣で戦う綺麗なお姉様がいっぱいいるよ。クリーチャーのデザインもすごくキモいしかっこいい。ジャンプのバトル系では珍しい。インフレしてそうで実はしてないのも魅力。グレイモアいいよね。格上は最後まで格上だし、主人公は、頑張って結構強くなったけど、あくまでそれなり止まりだし。あと、イースレイとか、敵も変に人間味があって優しいところがあるのが良かった。主人公のクレアって敵の三強のうち二人と会ったこともないし、組織壊滅にも関与してないんだよね。最終段階の拘束剣もイレイネには及ばないとか、あくまで強くなったけど最強格には勝てないってレベルな主人公も珍しい。